その辺で売っている100円のバナナが1600万円になってしまったわけと、株とか債券とアート変わんねえじゃねえかっていう、アートの価値なんてないよねってことを言いながら、そこにアートの価値が生まれてしまっているという、そういう矛盾とかコンフリクトっていうのがこのバナナで表現できてしまったという。こんにちは。コンテンポラリーアーティストの山口正人です。よろしくお願いいたします。前回現代アートが分かりにくい理由ということで、今日はさらに分かりにくいところについて研究していけたらなというふうに思っております。その辺で売っている100円のバナナが1600万円になってしまったわけということで、マウリツィオ・カテランさんについての研究をしていければなと思っております。これ美術手帳の記事で、日本でも話題になっていたんですが、去年2019年アートバゼルマイアミビーチという本当世界最大のアートイベントで、発表されたこの壁にバナナをテープで貼っただけという作品なんですが、なんと1600万円で売れてしまったわけですね。でこれを作った作家が、マウリツィオ・カテランさんという方でですね、ちょっとこれどんな作品かというとですね、この作品性をちょっと僕もいまいち理解できてなかったんですね。はい、ちょっと雨がだいぶ激しいんで音声が若干心配ではあるんですが、このバナナがですね、なんと食べられてしまったわけですね。こんな感じで食べられてしまって、じゃあこの作品ってじゃあなくなっちゃうじゃんって思うわけですよ。僕もそう思ったわけです。なのでこれ食べられたのであれば、この食べられた残骸をそのまま展示するのがふさわしいんじゃないかなと僕は思っていたんですが、食べられた後にですね、ギャラリーのエマニュアル・ペロタンさんという、世界でも、トップギャラリストの方がこうやって喋ってるわけなんですが、食べられた直後にもう一回スーパーでバナナを買ってきて貼ってしまったわけですよ。食べられても何の問題もないということですね、新たに買ってきたバナナを壁に貼って展示したということです。展示されたバナナは先ほどのギャラリストのペロタンさんがマイアミのスーパーで買ってそれを展示したと。作品が購入される際にはカテランさんによる証明書と設置マニュアルが添付されるってことなんですよ。これどういうことかというとですね、作品が、購入された証明書と設置マニュアルが添付されるということなんですよ。これ物質的なものが作品ではないってことなんですね。この作品を証明するその証明書だけにしか価値がないということなんですね。これちょっと例なんですが、こういう作品があるんですが、この作品はですね、ソルリ・ウィットさんっていう人の作品らしいんですが、これも証明書とその設置のマニュアル、作品自体の納品っていうのはしていなくて、この作品の証明書と設置マニュアルがあって、これを作品を設置する権利というのが、作品というか販売されてるわけなんですよ。本来、アートピースっていうのは、物質的なものを売買するっていう前々回にキャンバスが強い理由っていうことで、そのキャンバスが物質的に存在しながら希少性が高くでかつ耐久性があるという意味でキャンバスって結構強いよねっていう話をしたんですが、究極的にですね、証明書にしか価値がないってことなわけですよ。証明書にしか価値がないんですよ。これって証明書にしか価値がないので、これってもう株とか債券とアート変わんねえじゃねえかっていう、そういう話になってっちゃうわけですよ。株や債券と変わんなくねっていうことなわけですね。でしかもこの、作品っていうのはですね、初めに2つが12万ドルなんで、だいたい1300万ぐらいなんですかね。1300万円ぐらいで2つ売れちゃってですね、でその後ラスト1個が1600万円で売れましたと。これアーティストプルーフっていうのは、
その市場に出す作品は3つだけどアーティストの持ち物として2つありますということで、このバナナの作品っていうのは5つ存在してたんですが、それも1600万円で売れてしまったと。これがですね、今後もっと高い値段で取引されてるという可能性というのがあるわけですね。証明書だけが高騰していってしまうという、そうするとこの本当もうアートってなんやねんと、そういう事態になっていってしまうわけですよ。というのが、やっぱこのバナナの作品の本質的な、矛盾というか、アートの、矛盾で、このコンフリクトって結構そのエンジニアの言葉で使うんですけど、矛盾、コンフリクトとは相反する意見、態度、要求などが存在し、お互いに譲られる緊張状態がする対立圧力ということですね。アートの本来あるべきことと結果アートがこうなってしまっているっていうことに、大きな矛盾が起きている状態になってしまうわけです。なのでこのバナナの作品っていうのは今現在そのアートがこういう金融商品化されていくっていうことと、アートの本来の価値っていう本来の役割っていうことの矛盾そのものがこのバナナで表現できてしまっているという、ある意味でアートの価値なんてないよねってことを言いながら、そこにアートの価値が生まれてしまっているという、そういう矛盾とかコンフリクトっていうのがこのバナナで実際に表現できてしまったという、その結果アート的な価値がつくというね。バンクシーがオークションで、自分の作品をシュレッダーにかけたっていうのにも近いと思うんですね。このオークションで落札された瞬間に、絵がズタズタになってしまってね。はい。というわけでですね、バンクシーの絵がシュレッダーにかけられてしまったと。でこの絵自体の価値っていうのはなくなってしまったにもかかわらず、それが事件として結果的におそらくこのシュレッダーにかけられた絵っていうのは、値段が上がってしまう可能性があるわけですよ。っていうことで、そのアートのそのアートピースとしての価値よりかはアートへの矛盾みたいな、そういうものを投げかけた一つの大きな風刺として、風刺をした作品としての価値がついてしまうという。なのでこのバナナは、僕の解釈だと強烈に僕の解釈というかみんなそう思ってると思うんですけど、強烈にこのアート業界を風刺した作品だと言えると思います。じゃあカテランさんが、どんな作品を作ってきた、この辺これギャラリーペロタンのオフィシャルのムービーですね。カテランさんの作品ですね。こういう人の、フィギュアというか彫刻ですね。こう金の目をかぶった、牛でこう自殺するモチーフっていうのが結構多くてですね、ここに吊るされた人が、自殺しながら、馬が自殺するとかですね、すごく風刺的な、バンクシーとすごく近い感じしますよね。この隕石が当たったキリスト教の偉い人、教廷っていうんですか、教廷なんとかさんっていうワニが死んでしまった、ディズニーランドにいそうなキャラクター、改心したヒトラーということでですね、カテランさんの作品というのはこれはあれですね、リスが自殺しちゃったとか、世の中の社会に対する矛盾みたいなものを表現する。例えば自殺って、人間特有のことで、動物からしてみたら、どうなんだみたいな、リスが自殺してしまったり、ワニとか馬が自殺するみたいな、そういうことで、じゃあ死って何なのみたいな、そういう社会風刺をするっていうのが、彼の、根本的なその作品の特徴だと思うんですね。でその中で今回このバナナっていうのは、アートって何なのと、みんなね、こんなオークションとかですごい高値をガンガン出し続けて、そんなことにアートの意味って何の意味があんの？そんなのアートなんて
もう適当にバナナでも飾ってそれに高値でもつけりゃいいじゃねえかと。もうアートに意味なんてないんだからバナナでいいじゃないかっていう、見方によっては、1ドルのバナナで金を稼ぐ、なんかすごい嫌なやつっていう部分もあるとは思うんですが、カテランさん自身はそのアートの無意味性みたいな、もうアートなんてもう本当に意味がなくて、なんで上場企業の株よりも意味がないんだから、こんなものに値段がつくなんて本当にくだらないと思いませんかっていう、今までのその作品の流れからすると、そのアート業界自体をすごくバカにした作品ってことになるわけですね。で、それ自体をこのギャラリーペロタンっていう、すごい世界屈指のギャラリーが出すというね、そういうことになっていったわけです。ちょっとこれ英語版のウィキペディアの翻訳なんですが、1960年生まれの現在59歳、風刺的なアプローチが特徴的でして、アート界のジョーカーとかいたずらみたいな言い方がされていますと。有名な作品としては、先ほどの協定を描いた彫刻隕石、この隕石がすごいキリスト教の偉い人にぶつかっちゃいましたっていう、すごいくだらない作品ですね。僕がやっぱりデュシャンとかすごい尊敬してるから、カテランさんの取り上げてるっていうのもあるとは思うんですが、偉大なデュシャン派のアーティストの一人であり賢者でもあるというふうに言われているそうです。このワカペディアっていう、これ何なんですかね、ワカペディアっていう、これイタリアのサイトなんですかね。イタリアの、アートサイト、4言語に展開しているというね、結構貴重なウェブサイトなんですけど、このワカペディアの、取材にカテランさんが答えた記事がありまして、こういうね、なんかこうチャラいおっさんなんですけど、なかなかその取材に答えないという、ジェフ・クーンズとか村上隆さんとかはもうプレゼンが大好きなのか分かんないですけど、基本的に喋ることを仕事だと思っている人なんですが、カテランさんとかデュシャンとかジャスパーとかっていうのはもう喋るのが嫌いなタイプの、アーティストでですね、なかなかやっぱりそのソースを探すのがすごく大変なんで、非常に貴重なインタビューかなと思います。この中で、僕が印象的だったことっていうのがですね、アートの業界っていうのは、どういう役割があるんですかっていう質問があったんですが、アートの効果的な働きについてはとてもシンプル。それは皆が見慣れたものを見慣れないものにすることだよと。これはカテランさんのアートを表現するちょっと手段的な話だと思うんですよね。例えばこのヒトラーさんが、ヒトラーさんっていうのもおかしいですけど、ヒトラーが、改心するっていう。ヒトラー自体は見慣れたものなんですが、それを位置づけを変えてしまうと。さっきの教皇っていう、絶対にこうしっかりとした佇まいでいる人が、ちょっと隕石にぶつかること自体はありえないんですけど、隕石にぶつかっちゃうとか、見方を変えるっていうことで、そのなんか新しい効果を生み出すという、そういうのが多分おそらくカテランさんの手段なわけですね。ここがそのカテランさんのアートの本質的な部分かと思ったんですけど、世の中の理不尽さ、不条理さをアーティストは描くんだと。確かにこの人はすごく悪ふざけばっかりしていて、すごく皮肉に富んだイメージであると思うんですが、バナナの作品は先ほどお話した通り、とんでもねえ金の稼ぎ方してんなこいつっていう見方もあるんですが、アート協会がもうそもそも、21世紀入ってからなんですかね、20世紀の終盤ぐらいから、ちょっとそのマーケット型になりすぎちゃっていて、凄まじいアートの高騰が進んでいてですね、新人の作家でも何千万ってついちゃったりとか、本当にもうゲーム性というか、金融商品がゲーム的に扱われていくという、ある種のちょっとしたバブルに突入して、本質的なアートの価値よりプライスの方が先に先行しちゃっているという、ちょっとそのアートの異常性みたいなものを、それが理不尽なわけですよね。ある種のアートがおかしなことになってしまって、そういう理不尽さを風刺したのが、バナナの作品なんじゃないかとも言えるわけですね。そういう意味で
このカテランさんというのは世の中の理不尽さ不条理さというのを確かに描いている人なんだなというふうに僕も感じました。というわけでですね、僕なりの解釈ですけど、このバナナの作品って、金融化商品化された後に意味があんの？でもそれでも高値がつくんだから別にいいけどさみたいな、ちょっとその風刺しながらも自分がその業界の外からこう斜め上からこう言ってるようなそういう作品なのかなというふうに感じました。というのがカテランさんの僕なりのその作品の解釈ではあるんですが、じゃあ、そんな中、僕みたいな、まだ全然売れてないアーティストが、アートをやる理由って、本当何なんだろうっていう、こんなことをやられちゃって今後、こんな状況の中で、アートを作る意味なんてあんのみたいな、そういう気分にもなってしまうわけですよ。このカテランさんの、作品だとかやってることっていうのはなんじゃこりゃとふざけんなって思って、嫌いになる人もいると思うんですけど、実は僕結構好きなんですよ。こういうもう全部台無しじゃねえかギャハハみたいな。僕自身、真面目にねアート制作を頑張ってるんですが、そんな中やっぱこうアート自体をやっぱ台無しにしてしまうというのは、もちろんなりわいとしてやってる部分はあるんですけれども、一アートファンとしては、アートのすごく意味のある部分とすごい意味のない部分の自分がやってることをはっきり言ってすごいバカにされてるような、そういう部分はあると思うんですが、それ自体がもう笑えるっていうのはちょっと僕もやっぱ感じてしまうところはあって、正直こういうふうにですね、やっぱアートっていうのは積み重ねながらも、やっぱりそれを破壊して、意味のないものにしていくみたいな、そこの繰り返しっていうのはやっぱあるかなと思ってます。やっぱりその現代アートは古典的なものをひたすら繰り返し量産していくっていうことではなくて、新しい価値観を発見していくっていうのは、そこはもう必須で必要な部分だと思いますので、僕もですねこのカテランさんに、ここまでねある意味こう蔑まれたっていうんですか、お前のやってることなんて意味ねえんだよっていうようなメッセージを、このアート業界全般にぶん投げられながらも、やっぱりさらにそれを超える、アート作品を作っていきたいなという思いでちょっと活動しているので、こういうね、ふざけたことも受け入れながら、さらにその先に行くような、作品を作っていきたいなと思って、日々精進しております。というわけでですね、今回はマウリツィオ・カテランさんについて研究をさせていただきました。とですね、このチャンネルではですね、分かりづらい現代アートを、僕自身が学ぶことで、より良い作品を作っていきたいという思いもあるんですが、それプラスアルファ現代アートってとっつきにくいよねっていう人にも、より分かっていただけるような、きっかけになれたらいいなと思ってやっているんですが、前回の、ジャスパー・ジョーンズから、今回のマウリツィオ・カテランさんにの流れで果たして好きになってくれる人は増えたのだろうかという、疑問は、どんどん増していくばかりではございますが、ふざけたね人たちがアート業界というのを作っているっていうのは事実ではありますので、そういう部分もぜひ楽しんで現代アートにお付き合いいただければありがたいなと思っております。ちょっと今日大雨でちょっと音がちゃんと聞こえてるかちょっと心配ではあったんですが、マウリツィオ・カテラさんについて研究をさせていただきました。コンテンポラリーアーティストの山口正人でした。最後までお付き合いいただきましてありがとうございます。よろしければチャンネル登録の方よろしくお願いいたします。失礼いたします。フラットでもしわしわゲーム。
デジタルとアナログのそのすごい曖昧なところになんか本当のなんかリアリティっていうのがそこに発見できないかなっていうことをテーマに作品を作っております。